ある1号室で本日もお送りしております。はい、ゼルダの伝説やっていきたいと思います。闇の世界のダンジョンもいよいよクライマックス。本日はゼルダ姫をいよいよ助けに行きたいと思いますよ。ということで、ゼルダの伝説神々のトライフォースやっていきたいと思います。いきます。よいしょ。音大丈夫ですか？聞こえてるよね。さっきも散々練習したし、練習？マイクテストもしたし、多分大丈夫。では、やります。前回、どこまでしたっけかな。あ、ですね、沼のダンジョンをボスを倒して、で、いよいよ仮面はラストダンジョンに行こうかっていうところで終わったんですね。あの後、ちょろっと仮面は行ってみようかなって思って冒険したんですけども、見事に迷子になりまして、洞窟の中を行ったり来たり、落ちたり死んだり、なんか岩にぶつかったりして一応亀岩にはたどり着いたかな。中もちょろっとだけ、頭だけちょろっと入れて覗いてみたけど、覗いただけですぐに終わりました。多分また迷子になるよ、僕。見ててね。ではでは、行きますか。見てくださってる皆様、どうぞ X、旧 Twitter やスレッズの拡散、コメントよろしくお願いします。高評価、チャンネル登録もしてくれると励みになります。どうぞよろしくお願いします。ではでは参ります。レッツゴー。へい、ここですね。そうだ、亀岩に行こうとも思うんですけども、その前にもうラストになってきたので、よいしょ、剣もちょっと強い。ラストになってきたので、皆さん、ここカンカン言ってるから爆弾じゃ開かないんじゃないって思いますよね。止まったー、びっくり、止まった、爆弾じゃ開かないよ、開くわけないじゃん、開くわけないよね。ここ開くようになります。開けてみせましょう、開けに行きましょう。痛い、開かぬなら開けてみせよう、リンク殿。ちょっと待って、これがいる。来ないで、いやちょっと待って、ちょっと待って。敵さん来るなんて卑怯だよ。何かまたいるし、ちょっとでもお金が欲しい。多分お金いる、いる。はい、ここ光の世界では僕のお家だけど、闇の世界では爆弾屋になってます。見知らぬ方がいます。ほら、爆弾30個で100ルピー、今なら新製品も1個100ルピーでお分けしています。ということで、これですね。たたたたーん、ありがとうございました。その爆弾は A ボタンで切り離せなます、お忘れなく。ということで、爆弾がついてきます。この爆弾くんを使って、
さっきのところが開けられるようになります。いやー怖い怖い怖い。これってどうなるのかな。爆発に巻き込まれたら一緒に暴発しちゃうのかな。来ないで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 よ来ないでよ。ちょっとヒノックスさんには、あ、しまったしまったしまった、あ、間違えた、ダッシュしちゃダメ、あ、A ボタンでダッシュしちゃった、しまった、わーカオス、しまった。そう、ダッシュしちゃいけないんです。ダッシュしたらいけない。 A ボタンっていうのはダッシュだから、つまりダッシュをすると爆弾が切り離されて爆弾がドカンってなっちゃうから A ボタンは押しちゃダメということで、あーせっかく間違えた、ついついダッシュをしてしまう、ダメです。あ、今度ハチさん来た、やめてやめて、ダメ絶対、ダッシュダメ絶対。そう、お忘れなく、忘れてた、忘れちゃダメ。あー危ない、やめて、来ないで、走っちゃダメ、ダッシュダメ絶対、危ない、ダッシュしちゃいけないって言ってるのに、なんでダッシュしたんだろう。いや、逃げ切ってば、ダッシュしないダッシュしない、走るなよ僕、走るなよ、走っちゃダメだよ。あい、いや、怖っ、あいやーん、あ、ちょい、ひろくさん、やめて、来ないで来ないで、はい、たどり着いた、ここですね、ここで A で切り離せる、3、カウントダウンよく見たらあった、2、1、ドカーン、はい、開いた、ピンチ、ハート回復してもらえるのかな、違う、ここで、不思議の泉、何かアイテムを投げ込んでみますか、さあ、どうする、投げてみる、やめておく。でここで投げてみて、十字キーで選んで Y ボタンで投げます。僕まだ何もやってないよ。はい女神様、ねえ今これを落としたでしょう。うん違う、うん、あなたは正直な人ね、私あなたが気に入っちゃった、大事なものをあげるわ、これは銀の矢です、ガノンにとどめを刺すにはこれが絶対必要なのよ。おお、私がちょっぴり太めなのはガノンの魔力のせいなんだから、きっとガノンをやっつけてね。ちょっぴり太め。おお、これがガノンにとどめを刺す銀の矢だ。ピンチのまんま。弓矢だけだっけ？あれ、弓矢だけだったっけ？何かも。パワーアップができたような気もしたんだけど、気のせいだったかな。マスターソード、あれ、もう一回ちょっとやってみよう。はいはい、投げてみる。あ、あ、違った、間違えた、すみません、間違えて落としました。うん、じゃあ君に返すわ、もう落としたりしちゃダメよ。ペルソナを思い出す、見とれたりしたりしちゃダメよって、投げてみよう。あ、そうそう、これももしかしてパワーアップするかな、どうかな、するしない、ねえ今これを落としたでしょう、うん、ダメだ。じゃあ君に返すわ、もう落としたりしちゃダメよ。普通、はい、アイテムを投げ込んでみますか、投げてみる。剣が、剣が、剣、剣、剣、
マスターソードができるはず。あった。はい。ねえ、今これを落としたでしょう。うん。私は正直な人が好きよ。だからあなたにはもっと良いものをプレゼントするね。よし、剣がより強くなった。何か温かい手触りがする。どんな手触りだろう。はい、というわけでパワーアップしました。マスターソードレベル4、弓矢も銀の矢と弓に変わりました。で、でちょっとハートピンチ、ハートピンチなのでちょっと回復しに行きます。亀岩にも行くけど、その前に回復。あ、ここ大丈夫かな。ギリ大丈夫。ギリでもなかった。はい。で、まず魔法屋さんに行ってちょっと回復をします。赤の薬は命薬、緑の薬は魔法薬、青の薬は命と魔法、赤の薬はこのままで飲むならルピーはいらぬぞえ。さあこれを飲み回復。ペルソナで魔法の薬買いたいけども、もう妖精さんでいっぱいなので定員オーバーになるので、ちょっと待って、瓶もう一個ある、どっかにあると思う。どこかに瓶がもう一個あるはず。でも今日はちょっと亀岩に行ってきます。待て、いやあ、ここ、いやでもその前にこのおじいさんに話しかけても、体力は回復するんだけれども、僕はここにたどり着く前に死ぬ自信があるので、さっきの薬屋さんで魔法屋さんで体力を回復しました。はい、ということでおじいさん、おープラチナカード、やら資産によって城のあたりで2つの世界がつながったようじゃ。闇世界へ向かうのならば城へ行きなされ。わしがあんたにしてやれるのは疲れを癒すことくらい、いつでも来なされ。ということでここで本当は回復するんだけれども、もう回復してるのでこのまま行きます。ルピーが444ってあんまりいい数字じゃないんですけども、日本では不吉な数字ですね。わーい、ビーム飛ぶ。わー、ビームないなった。はや、あー、おい、ビーム一瞬でないなった。あ、ない。ビームないなりました。ビームないなった。どうしよう。せっかくのブヨンブヨン。僕はもう迷子にならない。さっきの洞窟でいろいろ迷子になったけども、もう迷わない。亀は一直線。亀は一直線です。行くよ。えい。で、こうやったら、大丈夫。で、よいしょ、ほら。こい。卑劣な。わー、
違う違う、こっちじゃない、間違えるところだった。あの洞窟にも入って迷いました。ここです、ここで、よいしょ、ここで、なんかこれ叩く順番があったんだけど、叩く順番をきちんとやったら、このマジックのマジカルアワー違うマジックサークルみたいなの出てきて、ここにつきます。でここでシェイクをドーンとやったら、ここ亀岩に、亀岩のドアが開いて、よいしょ、中に入れるっていうことになります。そしてここのクリアをするには、確かこのソマリアの杖が重要、これがないとクリアができない。いきます。はい、プラチナよ、魔法の薬は持っておるか。ないです。薬がないのなら先へは進まぬことじゃ。ということで、よいしょ、はい、マックス。ソマリアの杖はここでこんな風に使います。ということで、これがないと本当にクリアができない。で、よいしょ、ほいほいほーい、あ、なんか来た、何かが来た。だるまさんが転んだ。これで、ていで、あんまり使いたくないから、できればこっちで、よいしょ、はい、よいしょ、ハート、お、倒せた。あ、なんですと。あ、取れた、よかった。鍵がかかってるんで、ここはまだ行けないと。マップ、お、マップ、どこだ僕。今1階 B1B2B3B3、 地下まで、地下3階まであります。今1階を攻略中です。えい、えい、で、ここに入る前に、入れるかな。はい、なにここ、床ほんと嫌い、飛んでくるの、うってなるから、いや、やりすぎだね。で、この先に行けば、この先は何だっけ、あ、まだわかんない。とにかく行くしかないよね。あ、妖精さん、あ、あー、もったいない。ちょっと待って、妖精さんがいるから、いざっていう時は妖精さんをあそこで捕まえてくれば OK か。次はここに行こう、ここに行こうじゃない、とりあえず一周、待って、ハートが欲しい。で、ここが一番最初に来たところで、ここが2番目に来たところ、よいしょ、あ、
あ、ちょっと待って、これ下手に開けないでおこう、もったいない。行き止まりだった。もったいなかった。ちょっともったいなかったよ。さて、こっちに行こう。これで、この部屋の、あ、まだ右じゃない、左下が行ってない。左下まだ行ってない。ちょっと左下先に行ってみようかな。危ない、落ちるところだった。ここショートカットできるもしかして。あ、うまくできなかった。ここじゃなくて、ここだ。ここはどうかな。何？あ、宝箱。あわわ、痛い。コンパスを見つけた。ボスの場所はこれでバッチリだぜ。ちょっと待って、飛んでくるなんて知らない、聞いてない。あ、え、嘘。え、閉まる。だるまさんが転んだ。怖っ。しかも扉閉まってる。えい、だるまさんが転んだ。バックバックバック、こわ。でもこれでコンパスをゲットしたので、マップをゲットしたわけではないので、まだ地下1階2階3階マップ開いてないので分かりません。でもボスは地下3階にいるのがバッチリだぜ。ということで、続き、今度はよいしょ、違う、もったいない。今度はこっちのマップの右上の方に行ってきます。へい、へい、よし。これは多分ファイヤーロッドやね。どう行けばいいかな。なんだろう、ふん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 ふむふむふむ。そしてあれ、タイミングがないと。えい、あー、ちょっと失敗したかも。あー、なるほどね。できるだけ終わりの方でやらないと、すぐに火が消えちゃって、火が消えちゃってありゃってなっちゃうわけだ。なので、間違えた、戻ってきちゃった。できるだけ最後の方にして、ついてないの。難しいな。難しいな。え、これじゃつかないんだよね。逆回りに行ってみよう。これで上に上に上に、なんで上に行かない。これでこうしたりして、こうして、もう一回これをやって、こうして、あー、使いすぎた。
ち向きじゃないんだよね。こうだよ。急げ。ちょっと一回入り口まで戻ろう。アイテムリセットされるかな、これで。これでアイテムリセットされた、された。よかったよかった。これで、ちょっと待って、タイミングもほんとむずい。ちょいちょい難しい。ショット。はい。効かない。ねえ、来ないで。で、もう一度。あ、違う、これじゃなかった。まずソマリアの杖でやって、で、ファイアーロッドを装備して。こっちから行って、で、できるだけ、上、つけて、もう一回やっといて、よし、いけた。うわー、なにこれ。なにこれ。あ、ちょっと、怖い。おっとっとっと、怖い。どういけと。うわぁ、ここまでは来ないんだよね。ここまでは来ない。よいしょ。あ、よかった、マップ。マップを手に入れた。 X ボタンをプッシュすると現在地と全体がわかるはずだ。ちっちゃな鍵もゲットした。あ、これでさっきの開かなかった鍵を使わないと開けられなかったところが開けられると。ふぅ、はい、ここまで来たね。マップ、まだ地下1階から下に行けてないという、まだ1階で苦労しているという僕。さて戻るか。これは何？トラップじゃないよね。よかった、魔法の粉だ。さっき来た通りに戻ろう。わわわわわわ、危ない。とと、危ない。ええー、よいしょ。わあ、大丈夫。もう行かない。もう使わなくていい。あー、ちょっともったいなかったかな。何かがいる。あれ、ちょっと倒しておこう。あ、そっか、こっちか。だるまさんが転んだしないとダメなんだ。だるまさんが転んだと、危な、あ、妖精さんだ。復活！復活したよ。で、左上。当たりよ。えい。よいしょ。
きます。何がある？あ、ちょっと止まった。あ、びっくりした。さて、何がある？当たってるけど、わわわわわわ、なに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 、こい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 。え、ちょっと待って、何かいた。あ、鍵もゲットした。あ、鍵使わないと開けられない。よいしょ。何かいる。え、マジ、マジっすか。怖い。なになになに。いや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 。いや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 。ちょっと待って。え、どうすればいいの？何があるのこれ。え、何したらいいのこれ。鍵はさっき使っちゃったよね。え、ちょっと、え、あ、しまった。あ、考え事してたら。ごめんなさい。ちょっと待った。鍵がいるのに鍵がない。え、何をしたら鍵が手に入る。この部屋で多分この部屋で何かをしたらゲットできるんだと思うんだけど、どこへ行けばいい？危ないよ、危ないよ。ちょっと待って、僕何してる？怖いんだけど、怖いんだけど。え、何をしたらいいの？あっ、なえ、何なの？例えばこのここをなんか動かすとか。え、何か動かすとか。おっと、やめてやめてやめて。ちょいちょい。いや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 、怖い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 。あ、あー、やっちゃった。なになに、なんか動かしたりとかするのかな。ちょっと待った、ここじゃない、ここじゃない。ちょっと待って、考える。スイッチを押して何かするんだよね。スイッチを押したら何かできた。スイッチを押すことでこれ動かせるから、あったね。ちょっと待って、何を、多分ブロックか何か動かせるんだと思う。いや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 、やめてー。いやちょっ、
違う、こっちじゃない、こっちじゃない。何したらいいんだろう。さすがにちょっとわからない。命大事にしたい。ちょっと待って、一回戻るべきか。いやでも、あ、考えてたらはい、ラスト妖精。じゃあもう動かして、なんか動かしてみよう。動かないね。よいしょ。ちょっとやめてよ。やめてよ。おっと危ない。これじゃないの。なんか動かすんだろうね。違う。あ、いや、あー、やっちゃった。ちょっとだけさっきの部屋のクリアを調べてみる。どうすればよかったんだろう。どうすればさっきのところに行けるのか、先に進めるのか、それが知りたい。さっきの水晶でブロックをこうガシャってガシャコンって入れ替えてたから、あそこで何か動かすんじゃないかなと思ってたんだけど、なんか動かせないし、なんでやねんってなってる。何をすれば動かすんだと思ってたんだけどな。いや、多分動かすんだ。もう一回なんだけど、ちょっと先に妖精さんスカウトしに行ってまいりたいと思います。妖精さん、すっからかんなので、まずは妖精さんをスカウトします。おう、ですよね。この辺にかな。妖精さん、あの前にまずは回復しよう。先に回復して、はい、でどうしようか。念のために買っとこう。ひひ、毎度大きい命と魔法の薬じゃよ、両方が回復するよ、両方が回復するよ。そんでもって、よいしょ、妖精さんスカウト行ってまいります。妖精さんはここ8番のところに行って、来ないで来ないでってして、あ、こっちじゃなかった。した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 、にゃー。ゾーラさん、怖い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 。よいしょ、入って、
処理網さん装備して妖精さんお願いします。よし、これで妖精さんは OK ですね。ではでは、銀の弓矢もうちょっと増やせるかな。55になった。また一つ幸せになった。中吉です。もうちょい100ルピーにならないといけないんだっけ。投げる50ルピー出てきた。弓矢をもっと持ちたい。35本持てるようにしましょう。私があげられる小さな幸せです。よし、弓矢はいっぱい持てる方がいいもんね。では次にいよいよ亀岩にもう一回チャレンジ。ここだね。で、いやいやいや、怖い怖い怖い。こっちじゃなかった。こっちじゃないんだよ。こっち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 。あ、危な危な危な。おじいさん失礼します。通ります通ります。絶対さっきのあの亀岩のブロック動かすんだと思ったんだけどな。ブロックだと思うんだけどな。よいしょ。あー、まだ落ちてくるんだった。怖いんだった。岩が降ってくる。落石注意。いけないいけない、なんでいけない。落石注意は怖い。誰よ。わあ、当たった当たった。僕が当たった。さあ来い、さあ来い、来いよ。リームを失った僕にも失うものはあったよね。命。うっひー、あれりゃ、あんたは姿が変わらないの。ただもんじゃないね、あんた。ちょ、ただもんじゃない。リンクリンクですから。危ない。ギリギリ。怖いから、いつでも剣を触れるように。えい、怖い。ほい、よし。わ、こっち来るところだったじゃん。あ、すごい、レベル4の剣すごい。レベル4の剣すごい。一発で倒せた。あの赤いやつ一発で倒せた。来ない、来ないでね、来ないでね、来ないでって言ったのに。もう来ないでって言ったのに。来ちゃったか。ないかな。あとない、あとない。さて、もう一回、もう一回爆弾ゲット。もう一回行く、行きます。今度こそ。よいしょ。いや、絶対にブロックを動かすんだって。あれはだるまさんが転んだ。きた、だるま
怖かった。一発で仕留められないのかと思った。どこだっけ。上だよね。ここだよね。投げないでね、骨投げないで。マジか。あ、ハートあった。よし、復活。そしてここ、あ、違った。わあ、ちょっと絶対ここなんだけどなあ。動かした。あ、やっぱりできた。そうじゃん、やっぱりそうだよ。ほら、やっぱりだ。おいた、おいた、痛い。痛いな、もう。いや、何かいる、何かいる。はい、やっと地下2階に来れた。やっと来れた。そして地下2階、ここはどこぞや。はあ、ここはどこぞ。わわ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 わ、ちょっとやめよう、それ。やめてやめてやめて。ここ登れるじゃん。ここ行ってみよう。えい、ガッコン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 ガッコガッコン。ハートが欲しい。どう行けばよい。どっちから行こう。とりあえず手前から行こうかな。とりあえず手前さんから。あ、宝箱があんなとこにある。あれ、どうやって行くんだろう。とりあえずこっち行ってみよう。うわー、いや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 。なるよ。なっちゃうよ、これは。いや、うっそ。うわ、うーわ、うーわ、うわ、うわ、あ、治った、戻った、戻った、戻った、よかった。危なっ。ここに、あ、いた。いったい、何すんの。よし、あ、宝箱いけた。やったね。あ、おお、すごい。大きな鍵を手に入れた。小さな鍵では開かない錠前を開くことができるぞ。やったね。せっかくなのに先に進もう。なんかついた。あ、閉まっちゃった。はい、元のとこに戻ってきちゃった。元のマップに戻ってきた。上に行きたいな。マップの上に行きたいな。どうやって行こう。どうやって行けるか。上の方に行かなきゃいけないから、上の方に行かなきゃいけないから、あ、なんかある。あ、これはもったいないな。ちょっと使わないのか。
ハート、ハート、ハート、ハート。おっと、危ない。もう一回ここに行こう。ていうか、ここしかないか。はあ、怖い。ハートがなくなる。ない。で、さっきは手前から行ったから、次はこっちに行ったらいいのか。そしたら、行けるよね。下に。上に行きたかった。上に行きたかったけど、いいかな。順番に行くしかないか。マジか。まさかの全部倒さなきゃ。あ、やった、妖精さん。いった、いた。ちょっと待って、ちょっと待って。どっちに行こう。どっちに行こう。下に行こう。わわわと。え、なに、なに。あ、宝箱。行けない。宝箱、行けない。こっちからしか行けない。こっちは？マジっすか。後ろ向いてたら大丈夫なんですか。えい、いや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 、容赦ない。あっ、あー、痛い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 。どういうこと。後ろ向いてたら大丈夫なのと、容赦がないのがいるのね。容赦ないやつがいる。えい、容赦ない。で、一回外に出ちゃった。で、中に入る。そしたら宝箱。やった、宝箱ついた。落ちないようにして開くよね。やった、鏡の盾を見つけたぞ。今までの盾では跳ね返せなかったビームも跳ね返せるぞと。跳ね返せる。ニヤリ。ビーム跳ね返せるようになる。見てこれ、かっこいい。アイテムもマスターソードレベル4。盾も鏡の盾になった。ニヤリ。やったね。ニヤリ。やりました。では行こう。そっか、ボス倒さなきゃいけないんだよね。ちょーっと待って。ちょっと待った。あ、跳ね返せた。いた。あ、金っていう。すごい、やった。跳ね返せる。跳ね返せるけど、跳ね返せるけど、ローラーは当たった。よいしょ。ガッコン、ガッコン、ガッコン、ガッコン。あ、上に行ける、これ。だよねー。え、なにこれ。よいしょ。おー、跳ねる跳ねる。ちょっと待って、早い早い早い。えで、アイテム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 はなぜない。よいしょ。開くね。あ、両方とも開く。じゃあ、こっちから行ってみよう。勘です。というか、勘です。何か出てきた。マジかー。おっと、危ない。こんな感じ？進めない。進めない。どうしようかな。えい。
しょ、危ない。下に行ける。あ、ちょっと待って、下に行く前にまだ隣ができてない、隣がまだマップ開いてないから隣にも行こう。たーっと行って、ここも、よいしょ、ここも行ってみないと。なんか出てきた。こっちは、へい、へい、上だけかい。え、え、わっ、部屋の中の敵全滅ってやつだね。あれ、え、開いてないよ。うわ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 、爆弾降ってきた。びっくりした。敵全滅じゃなかった。こっちだった。わーい、お金を取るか命を取るかだよね。ですよね。取った。取った。うん、取ったけど、まあ。もう一回出てくる。よいしょ。で、下に行こう。さて、真っ暗。うそーん、怖い。嘘くさい怖いだった。でしかもなんか、どうしろと、どうすればいい。避ける、ちょっと待って、避けらんないじゃんこれ。避けられないよ。ちょっとだよね。お金はいらないから、お金はいらないから、なんていうか、ハートが欲しい。ハートが欲しいんだけども、だよね。やめてやめてやめて。どうすればいいんだろう。
くわからない。外れた。外れだーい。何かしなきゃいけない。外れというか当たりなんだろうな。当たりなんだろうけども、上に行きたいの。僕上に行きたい。あそこだきっと。あそこだ。あそこに行かないと。これも命の選択。え、間違えた。え、どう行くのが正解？え、行けないじゃん。行けない、行けない、行けない。ちょっとそっちに行きたいわけじゃない。僕行きたいわけじゃない。妖精さんスカウトしてこよう。ここで戻ったらどうなる？あ、大丈夫だった。何があるんだろうここ。え？え？あ、止まっちゃったし。え？はい、ポコペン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 。そしてドスドス。あ、違った。これで、そしてやって、また弓矢で、なるほど。欲しい。もうちょっと、もうちょい。そして、あ、宝箱だ。ハートのかけら半分見つけた。はい、こんなところにハートのかけらがあったんだ。そして妖精さんのスカウトに行ってまいります。2番。まず2番、ハートの回復をしたい。はい、ルピーを選ぶから回復で、そんでもって妖精さんを、あー、でも妖精さん、妖精さんの方がいいな。僕知らない間にダメージ食らって死んじゃうし、こっちじゃ、こっち、こっちだよね、こっちのはずだ。そうそう、こっちこっち。また迷子になるとこだった。あ、で、行き過ぎた行き過ぎた。こっちだこっちだ。えい、妖精さん、
さん、妖精さん、来てくれる妖精さんいますか？よいしょ、来てくれた。もう一回ありがとうございます。妖精さん、これで、はい、取れますね。あ、瓶のままにしちゃってた。これで、これで、よいしょ、読んで、亀岩に行ってこよう。さっきのあのマップは、こっちじゃないや。わあ、また怖いところだった。よいしょよいしょ、おじいさんに引っかかっちゃった。あの怖いところどうやって行けばいいんだろう。道がなんかよくわからなかった。よいしょ。わあ、落石注意、落石注意、落石注意。うわっとっとっと、ああ、やっちゃった。あ、今当たった。ないなったー。ハートが出てこない。ハート来ないでね、来ないでね。亀岩さんのところに行きたいのに一苦労する。石になるやつやだ。これ、この敵怖い。動き早いし。ここペン。お金だけどハートが欲しい。ここまで来た。ハートが欲しいんだけど、ハートさんないかな。ないな。ハートさんが欲しい。爆弾だ。下に降りなきゃいけないから、下に降りなきゃいけないから、怖い。
コンって言って、落ちて、そんでもって、どっちだったっけ？マップ見てもわかんないよね。こっちだ。で、下に降りて、いや、怖い怖い。ハート早く、こっちだ。とよし、やっちゃった。で、こっちに行って、で、合ってるよね、確か。あ、よし、よし。で、これでさらに下に降りれるんだよね。よし、順調。ここでまあソマリアの杖まず出しといて、怖い、やだ、あ、なんかいけた、やった、マジか。いけない？えい、あ、これでちょうど置けた。よし、あいだ。これで下行って、あ、マジですか？やめて、怖い。やめて。来た。間違えた。先に行けた。なんか怖かった。びっくりした。うわ、怖かった。あ、そっか。鏡の盾があるから。えい、わーい、跳ね返せるぞ。よいしょ。で、今度はこっち向きで、よし、順調。で、今度はこっちで、よし、順調。なんか最後になんかいる。最後になんかいる。あれ？
れってこれで倒せたっけ。いや無理だ、やめて。だよね。いや、何もないし、マジか、来るか、あ、落ちた、よいしょ。あれは確かこのポコペンで倒せたはず。えい、あ、落ちた、よいしょ、よいしょ、行きます。なんかすごい、なんかいる、うーわわわわ、いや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 、わかった、わかった、え、やん、ちょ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 やめてよ、これがいる。えい。え、なんか違った。何かを間違えた。でも敵は倒しておきたいよね。えい。倒せない。これ、これは？あ、なんかある、なんかある。爆弾置いて、あ、違う。なんか違った。やって、さらに、えいってして。ボスっぽい、ボスっぽいよ、なんかボスっぽい、行くよ、よいしょ、わあ、ボスっぽい、ボスだ、ボスだ、やっと来たー、ハート3つ行きます、ハート3つでボスに挑みたいと思います。多分亀だよね、多分亀だよね、よし行くぞ、ほらやっぱり亀だ、僕もやられた。さっきので炎のやつ倒せたよね。え、倒せてない。あ、倒せた倒せた。ちょっと待って、え、ちょっと待って。なんで、あ、できた、できた。
うわよいしょ、うわやっちゃったい、2回目い。さて次はもうないから、次はもう自力で頑張ろう。怖い、やめて。あ、で、ちょっと待って。え、あ、倒せた？え、倒せた？え、まだ来るんじゃない？来るんじゃない？わあ、やっぱ来た来た来た。ほら来た、ほら来た。あ、しまった。あー、しまった。ゲームオーバー。やっちゃった。あー。あー。薬使う前に薬使っとけばよかった。はい。では。では、お薬を受け取りに行きたいと思います。お、どこだろう。やめとこう。迷子になる。で、私妖精さん、お薬にしとこうかな。お薬にしよっか。いやでも僕知らない間に死んじゃうしな。もう一回あの迷子になりそうなとこ行かなきゃいけないのかな。わーい、わー、怖い怖い。何度目のおじいさん、こんにちは。お邪魔します。よいしょ。この亀岩に行くまでが大変。亀岩に行くまでが大変。この落石をなんとかなんとかして。怖い怖い。ビーム出した。えい、ビーム出るよ、ビーム出るよ。来るなら来いや。ちょっと待って、あの地獄をもう一回行かなきゃいけないの。ある意味ボスにたどり着くまでのあそこが一番大変なのに、あそこにもう一度行けと。なんで行った。ハートがないから困ったな。あ、
さんのカルピーか。ハートが良かった。頑張っていくぞ。うん。スカッタ。よしよしよし。怖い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 。下に降りた。よいしょ。大丈夫かな。大丈夫かな。なんでこう僕のいるところに来ないでほしい。うん、僕が敵に当たっていくんじゃなくって相手が僕を追っかけてくるんだよ、あれはきっと。うん、よいしょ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 。おーっとわーっとうやーい。妖精さん、妖精さん、ちょよいしょ。わーよいしょ。合ってるよね、こっちだよね、こっちで合ってるよね。あ、ちょっと危ない。そうだ、こっちだ、こっちだ。ひい。そうです。ここです。ここなのです。これが、これがね。なんでそっちに行くのかな。なんでよいしょ、そっちに行くの。いやいや、そっちじゃないよ、そっちじゃないよ、そっちじゃないんだけど、あれあれ。なんで下に降りるの。いや、そっちじゃないんだけど、ああ、そっちじゃない、そっちじゃない。こっちこっち、あ、惜しい、もうちょいだった。惜しい、もうちょいだった。じゃなかった。ここだ。ね、いって、ね、それで、どういくんだっけ。見つかっちゃったか。いや、まっすぐじゃなかった。よし、着いた。なんで？あの黒を
を返して、だからなんで開いてないの？なんで、意味が分かんない。どうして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 。だからまたこっちじゃない。なんでだろう。なんで開いてないの。意味がわからない。そっちじゃないんだけどな。まあいいや、着いた。よいしょ。いや、また間違えた。こっちじゃない。怖い。なんだか、なんでそっちに行くのかな。だからなんでそっちに行くの。ちょっと、なんで思った通りに。わあ、もう。まあそっちじゃないんだけどさ。そっちじゃないんだけど。違うんだけど。意味がわかんない。なんで。やっとたどり着いた。だからなんでこう開かないの。
言ってた。あ、踏むだけでよかったの、あれって。え、踏むだけ？踏むだけ？踏むだけか。落ちたし。このだけか。そっか。よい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 よ。何を痛い痛い。やめてやめて。安全に生きる方法あった。怖かった怖かった。やっとボスのとこまで来た。やっとまたボスのとこに来た。滑ったのやめて。まずはアイスロットで、アイスロットで、こっちがファイヤーだから、こっちがファイヤーで、うわわわで、うわやめて、もうやめて、もうやめて、もうやめて、まだ来るんだよね。僕には自覚はありませんが、助けられてよかった。初めて会った時からそんな気がしていました。ありがとうございます。お褒めに預かり助かります。カノンはデスマウンテンの塔に結界を張り、2つの世界の通り道を抜ける時を待っています。通り道を抜ける時を待ってる。穴がちっちゃくて通れないとか、ガノンが光の世界へ出てしまったらもう捕らえることはできないかもしれないわ。でもこの閉じた空間の中ならどこへ逃げても必ず見つけることができます。すごいね、ゼルダ姫。さあ7つのクリスタルを持ってガノンの塔へ急ぎましょう。結界は私たちの力で破ります。すごい。プラチナ
必ず平和な国を取り戻しましょうね。はい、ちゃんと聞こえたかしら。うん、全然。うん、勇者の横道が暗い方向へと導かれますように。ありがとうございます、ありがとうございます。やっとやっとクリアしました。はい、見て、1から7まで数字の書いてあったところが全部消えてボスマークが つきました。やっとやっとここまで来た。長かった。何が大変だったかって、暗闇の中、あのソマリアの杖で作ったあの台で右行ったり左行ったり、あの迷路みたいな真っ暗な中を行くのが一番大変だった。今までの中であれが一番大変だった。迷った、意味わかんなかったし、ラストボスにやっと行きます。長い、1時間余裕で超えちゃった。もう迷った分だけ長くなるというところで、今日はここまでにしたいと思います。あー、そっか、いつもはあのー大きい宝箱をゲットしたところで一旦終わって、また次にっていつもやってたから、1時間くらいで終わってたのかな、30分40分くらいかな。でも今回は投資で行ったので、大きな宝箱も取ってからもうそのままもうボスまで一気に行っちゃったので、こんな時間になっちゃったのか。長くなりました。皆さん長い間お付き合いくださってありがとうございます。この迷子の僕を最後まで見捨てないでここまで見てくださった方、本当に感謝。次いよいよボスのところに行ってきます。見守っててください、応援してください。それでは本日はここまでです。ご視聴くださって本当にありがとうございます。よかったらぜひ高評価、コメント、チャンネル登録してくれると励みになります。次回もまた見てください。ではでは。